いつもの耳。お、切り替わりましたかね。大丈夫かな、みんな見えてるかな。ということで、はい、皆様こんにちは。アクションゲームが大好きな狼のお姉ちゃんをしてるサキトと申しまーす。今日からあなたのお姉ちゃん、今日はカップヘッドのRテイします。よろしくお願いします。このゲームですね、忙しすぎてちょっと自分だけでとてもね解説できないので、解説に浦松さんお願いしてします。よろしくお願いします。はい、お願いします。 V ストリーマーではありませんが、カップヘッドの RTA の解説させていただきます。浦松です。お願いします。お願いします。ということで、このニューゲームのキャラクターを選んだタイミングからタイマースタートなんですけども、3,2,1 乾杯で始めたいと思ってます。皆様もよろしければぜひグッドラックと乾杯よろしくお願いします。アップで乾杯ってことですね。そうです。で、説明については浦松さんに全部お願いします。よろしくお願いします。はい、お願いします。いきます。3,2,1 乾杯。乾杯、グッドラックでーす。はい、ということでカップヘッド RTA 始まっていきました。大変ね、難しいゲームの難しい RTA となっておりますので、皆さんで見届けていきましょう。もう心臓バクバクしてます。外に出まして、はい、リンゴの青年からコインを3枚もらいます。で、1の1、森の迷宮というコースに入っていきます。本来このコースは Any% では走る必要はないのですが、ここでコインを5枚集めることによって、火力の高い武器を買ってタイム短縮を願っていきます。ですが、このコースが非常に難しいコースとなっておりますので、いつもの記録願いだと、もう3回に1回成功すればいいなくらいの難しいコースですので、一発で行ったらやばい。大変やばいところ。で、コイン4枚目回収。で、中ボスを倒します。ですね、スムーズ倒して、最後のパックフラワーのところは、あ、わざと穴に落ちて、無敵時間でゴリ押してタイム短縮からの一発でいったやばいーゴールでーす。素晴らしい。お、タイムも早いですね。40秒前後が大体相場かなと思います。普通で被弾しちゃったのですごくヒヤヒヤしました。そうですね、1回目の被弾がちょっと思わぬ被弾でしたが、その後しっかりスムーズに対応して戦いました。素晴らしい。で、このコイン8枚を使ってショップで買い物をしていきます。いいですね、決定とキャンセルを1フレームの違いもなく同時押しして、店を出ながら物を買ってタイムを短縮しました。で、武器を2つ、あ、1個ですね。はい、1個。武器を2つ装備していきます。はい、この2つの武器を使って、ボス戦に入っていきます。ボス全19体おりますので、そちら全部倒していきます。はい、最初のボス、コンサイッカー。ボス戦では基本的に赤い武器、スプレッドを当てていきます。非常に短射程かつ非常に高火力な武器となっております。で、もう1個の武器、落とし玉ですね。紫色の丸いポンポン跳ねる弾となっています。こちら、2つの武器を使って戦っていきます。で、このゲーム、HP は3ですね。左下にございます、HP3。どんな攻撃でも3回食らったら負けです。そして、HP の横にあるゲージを使って EX。落とし玉の EX を打っています。EX の爆風も使って人参ミサイルを処理してノックアウトです。素晴らしい。スムーズですね。ここは食らいながら殴るところがあるので、すごくヒヤヒヤします。はい、このゲーム、自分の HP を犠牲にして火力を取っていく行動が非常に多いので、特にこのバグなしのノーメジャーグリッチズのカテゴリーでは活用していく戦法にありますね。ちなみに最初のボスでも普通に死にます。はい、全然死にます。19体ボスいるんですが、19回死にかける RTA となっています。はい、次のボス、リビー&クロックス。はい、カエル2匹おりまして、はい、攻撃をかわしつつ、スプレッドの前段当てを狙っていく。で、足元にカエル2匹両方に当たる判定がありますので、そこにめがけて、スプレッドを打っていきます。
いいですよ。はい、こんなにしっかりダメージを与えておけば、はい、スプリットも全部当てて、いいですね。第2フェーズが始まる前に最終フェーズに移行します。はい、最終フェーズ、スロットに変身しまして、はい、牛、トラ、ヘビの3種類の目が出るんですが、トラ一番やばい。はい、スプレッドの前段当てをキープするのが一番難しい。トラが出ましたね。ごめんなさい。いや、まぶりですね。やっぱそうですよね。この3分の1を引いてしまうと、非常に難しい難易度が跳ね上がってしまうランスでした。トラは今でも苦手です。トラむずいですよね。はい、足元の2倍のところにダメージ当てていって、はい、スプレッドの前段当てをキープ。はい、このゲームね、通常プレイではもう500回くらい死んでもおかしくないような高難易度のゲームでありながら、RTA でもその難しさは健在です。一回も死なずに完走するというのは非常に難しく、もうなんか10回に1回死なずに完走したらいいなくらいの感じかなと思ってます。記録の内容では。次は、牛ですね。牛は、スプレッドはもうほぼほぼ無理なことが確定してるっちゃしてるので、もう落とし玉でね、スプレッドを受けるときで落とし玉を当てていくような感じになります。そうですね、ここら辺ね、上下ランダムです。このゲームの敵の行動、ほぼ全てランダムになっておりますので、反射神経、瞬発力、判断力を駆使して戦っていきます。はい、スプレッド前段当てで、いいですね、乗っかってです。トラ、ウシ、ヘビ、3種類とも出ましたね。トラは見たくないんですけど、練習の時だけは出てこないんですよね。なんででしょう。そうですね。その3つの目のうちどれかを練習しようと思ったら、練習でその3分の1を一生着なくて、あ、もうええわ、通そうって殴っていう。通すと出てくる。ですね。通したが通したで出る。ということで、はい、次のボス、プルプルグラン入っていきます。はい、同じくスプレッド前段当てを狙っていくんですが、このボス非常に素晴らしっこいので、適宜落とし玉に切り替えながら、効率よく火力を稼いでいきます。はい、この飛び跳ねるタイミング、距離、すべてランダムです。はい、第2フェーズに変身するモーションの、いいですね。ハテナが消える瞬間に EX を打つと、第1フェーズ、第2フェーズ、両方にダメージが入って2倍のダメージが入ります。猶予は4フレームです。はい。自分からフライに行って EX を2回、3回、4回、5回の方でいいですね。いいですね。はい。自分からダメージを食らいに行って、一番火力の高いスプレッド EX をぶち込んでいきました。早く入りすぎると死んじゃうので、体力取っときはめちゃくちゃヒヤヒヤします。そうですね。無敵時間が切れるタイミングもね、しっかり計算して、相手の体にめり込む必要があります。はい、ここでシューティングステージのチュートリアルに入っていきます。ここから、新しく装備している武器とは別で、古典武器を使って戦うシューティングゲームが挟まります。はい、これヒルダバグですね。ここからシューティングステージ挟まっていきます。はい、こんな感じで、機銃ですね。機銃を撃って敵に攻撃。そしてここで、はい、わざとダメージを食らってミサイル EX。ミサイル EX という攻撃は、多段ヒットすればするほどダメージが増えるという仕様になっておりますので、自分からダメージを食らうことによって、多段ヒットの回数を爆増させる状況を作るんですね。はい、ゲージがマックス5枚トランプが溜まってマックスになると、はい、自分自身が爆弾になって攻撃します。こちらも非常に火力の高い手段となっておりますので、特にノーメジャーグリッチズの RTA では活用していきます。はい、ランダムで飛んでくる弾をかわしつつ、いいですね、最終フェーズ。はい、星がランダムで流れてきます。速度も座標もランダムです。このめちゃくちゃ速いのが苦手。そうですね。たまにめっちゃ速いになりますね。で、UFO は赤い UFO をさっとくぐる。赤い UFO をさっとくぐって、茶色い UFO は手前で止まる。いやーですね。茶色で止まって、OK の方です。
基本的に最初に HP1 使ってダメージブーストしてるので、途中からものすごくキヤキヤします。そうですね、 HP3、 お、1フレ1フレですね。はい、リザルトのところでですね、技術点の星が1、2と順番に通常は出るんですが、1個目がタイミングで、ぴったり1フレームで決定ボタンを押すと2個同時に星が出て 1.0 秒の短縮となります。猶予1フレームです。はい、続いてワールド1、最後のボス、客にカーネーションに入っていきます。花火屋の部分にダメージが通りますので、そこを向けて攻撃、スプレッド全弾が当たらないような高さにありますので、落とし玉を使っていきます。ですね、体当たり2回、この行動パターンは RTA 上やりやすい乱数とされています。ですね、ジャンプ EX 使って直狙いの種をというですね、最終フェーズ、これ早いですよ。はい、ジャンプ EX で攻撃かわす。ちょっと EX 斜め下に打ちたかったから、危なかった。はい、スプレッド前段当てを狙って、いいですね。ジャンプ EX で下から粘るかわす。しゃがんで避ける。EX 打つ。もう行くでしょう。はい、のことです。変なとこで食らっちゃったけど、どうにかなったからよかったです。はい、全然もう、被弾はしましたが、タイムは十分。いいですね。41秒。早いです。もっと嫌な行動とかされると、ずーっとヒヤヒヤするので、なくてよかったです。そうですね、もう一個の攻撃パターン、種マシンガンというやつが非常にめんどくさい、マジで超めんどくさいので、今回ねそれが出なくてよかったと思います。これでワールド1のボス全て倒しましたので、ワールド2のボスに進んでいきます。はい、ワールド2最初のボスはレディーボンボンですね。レディーボンボン、中ボス3体を倒した後にレディーボンボン本体と戦うというシステムなんですが、この最初に出てくる中ボス3体が完全にランダムです。5体中3体、順番もランダムです。これによってタイムがブレてしまうんですが、誰だ、カップケーキ、初手ガムからの次カップケーキですね。はい、落としたままで距離を取りながら軽く稼ぎますですね。3体目誰だ。はい、ワッフル。ワッフルは当たり判定が2個に分かってますので、EX を打つといいダメージが入ります。いいですね、素晴らしい。レディーボンボンを最後に殴っていきます。はい、スプレッドとスプレッド EX を使って火力交換稼いで、はい、使用に接触判定が生まれますので、接触判定に触っても大丈夫。殴ってノックアウトです。いいですね、素晴らしい。結構途中の出てくるやつ良かったですね。53秒。そうですね、かなり綺麗にダメージを与えられていました。最後は HP 使うのでヒヤヒヤします。そうですね。ここでちょっとここにいるおじさんに話しかける用事ができました。このおじさん、はい、なんか勝手に飛行機改造されちゃいました。おわ他人の飛行機を勝手に改造するおじさん、怖いですね。怖すぎるでしょ。あ、これで、あれですね、あのシューティングステージで使うミニボムという武器が実装されたみたいですね。あ、この機銃ともう一個の武器ミニボムを使って、ちょっとじゃあ、あれ、まあ、ちょっとおじさんのミニボムちょっとありがたく使わせてもらえますか。で、今入っているボスがオートリワシンガオスケというボスですね。はい、顔にダメージが取りますので、いいですね。ゲージマックス爆弾で攻撃。弾幕第2フェーズ飛ばしてくるので、そちらかわしつつ、顔に、逆にダメージを与えていきます。はい、第3フェーズ。はい、子供が卵のアーマーを回しながら、こっちに渡ってきます。で、これ、ミニボムの EX。おじさんからもらったミニボムの EX 攻撃を使って火力を稼いでいきます。ありがとう、おじさん。ありがとう。もうすぐいいかな。かな、あ、おじさんからもらったミニボムで爆風使ってから、いいですね。はい、これ一瞬ポーズを挟んで最終形態が出てくるのを若干早めます。で、差し合わず、はい、ハートにダメージが飛ぶので攻撃で、あとは大鳥本体に EX ミサイルをガンガン撃って、ターンヒットの回数を重ねれば、はい、ノックアウトです。いいですね。ナースさんだと思ったらコックさんでしたね。そうですね。ナースでその看病をしているかと思いきや、最後はね、塩コショウを振っていただこうとするという、大変やばい鳥となっています。最後の方は HP 食らいながらでも殴るので、やっぱりヒヤヒヤします。
そうですね、どのボスも最終形態はもう HP 使ってゴリ押すというのが結構デフォルトになってくるかなと思います。はい、続いてもシューティングステージ、大魔神ジームですね。はい、攻撃パターン3種類あるんですが、今回サーベルですね。時期願いなのでかわしつつですね。はい、第2フェーズ、阿部の顔の部分を壊して進んでいきます。この顔を機銃5発プラスミニボム1発で壊していくと最大ダメージを与えた状態で破壊できます。この顔に与えたダメージもしっかり本体へのダメージとして蓄積されておりますので、ここで最大ダメージを与えると第3形態の残り HP が少ない状態で始まります。はい、こいつはもうゲージマックス爆弾を使えばいいですね。早めに倒せます。お帰りです。ふむずですね。はい、第4フェーズ、はい、ターバンと操り人形が襲ってきます。ターバンこちらを追いかけてきます。そしてまず操り人形を懐に潜り込んでやり過ごします。はい、ゲージマックス爆弾、うん、ですね。はい、最終フェーズ、はい、でかすぎるジームに攻撃を当てます。ピラミッドは弾を伏されしまうので弾阻害されないように一番手前で攻撃をするとスムーズですね。SM にも EX も打ってノックアウトです。素晴らしい。今日は安定していたのでちょっとヒヤヒヤしました。そうですね、ヒヤヒヤしてますね、ずっと終始ヒヤヒヤしてますね。意外と2段階目の壁に当たったりとかしてうおってなったりするので、そうですね、よかったです。なかなかもういつ被弾してもおかしくない RT ですので、この辺ね、神経すり減らして頑張ってほしいところですね。はい、これで道化師ベップ再び地上ステージに戻ってきました。落とした的スプレッドを使って火力を稼いでいきます。もう敵の行動がランダムだったり心臓に悪い場面が多かったりで非常にこう人間に強い、人間がやるには難しすぎるアグっていうのがあっています。とはいえね、ボスの行動がランダムすぎてパスもまだ存在していないというね、非常に複雑な難しいゲームとなってますね。はい、第2フェーズ、あらかじめ落とし玉を置いておくといいですね。第2フェーズの登場に合わせて火力を稼ぐことができます。で、あー無理か、左右どちらかに馬が現れる2分の1の運ゲーですが、今回は外れてしまいました。どちら、あ、外れ馬ですね。これいけるかな、うん、怖っ。ジェットコースターが来る前に馬を倒すことができました。黄色の馬が出るだけで時間ロスです。そうですね、緑と黄色だったが、緑の方がね、滞在時間が長いのでいてほしいんですが、今回ちょっと黄色からの緑とね、乱数悪い方を引いてしまいました。で、はい、あらかじめ落とし玉を置いておくことによって火力制で、さらにスペットスペット EX でガンガン接触判定ないやつには攻撃を当てます。またです。最後のペンギンさん HP があっても食らうなって思うとヒヤヒヤします。そうですね、やっぱりもう度胸試しみたいなもんですよね、この HP を犠牲にして火力を取りに行くのは。このあと多分今日1勝分の2勝分 ?2 回目分くらいのヒヤヒヤポイントがあるので、皆さんお祈りしていただけると嬉しいです。はい、かなりランダム要素も絡んでくるボスになってますね。グリムマッチスティック入っていきましょう。このボスは結構初見プレイでも苦戦しちゃって人多いんじゃないですかね。はい、この雲の足場の位置が完全にランダムです。初期位置は固定なんですが、その後どんどんランダムで流れてきます。結構カップヘッドの RT ですね、そのランダム要素がタイムに直接絡んでくることは意外と少ないんですが、ランダム要素によってね、人間が判断遅れたり、その操作難易度が変わって操作ミスったりとか、そういうヒューマンエラーがね、たくさん起こってしまうという意味でランダム要素がたくさん絡んできますね。第2フェーズ、はい、空中にいれば画面移動の影響を受けないようなゲームになってますので、ジャンプを繰り返すことによってついないけるかはい、最終フェーズ、はい、ノーモーションで弾を撃ってきます。
ノーモーション時期狙いランダムのタイミングで弾を出します。はい、距離を取って十分に距離を取っていきましょう。あっちゃん、いやー無理か。今がむずいですね。やってしまいました。今の雲の配置は結構悩ましいところでしたね。弾をかわすこと自体は不可能ではない雲の端だったんですが、やっぱこちらね、RTA ですので、いかに急ぐか、いかにこちらは時間をロスせずに攻撃を当て続けつつ、弾に当たらないようにするかという、めちゃくちゃ難しい判断を迫られるような雲の端でした。悔しいです。ですね、もう今のはしょうがない。グリムはもうね、判断力の賜物ですから。もう雲と相手の行動によっていかに的確な判断をするか、こればっかりはもうね、一発本番じゃなかなか難しい。おお、これむずいね、やっぱ今日むずいの立ててくるな。難易度高めの乱数が多めですね。わあ、危ねえ、怖っ。そう打ってくる。はい、ビームを2回のうちに EX バンガム打っておいて、もうすぐかな。ですね、2回目は HP3 でノックアウトです。もう1回目に持ち越したいですね。ヒヤヒヤしました。そうですね、いや、よく頑張りました。なかなか今日雲の配置しんどかったかと思います。こういうパターンも結構強かったですね。場合によってはここで3、4歩普通に持っていかれるので、まだ1回ですんで、よかったです。辛い。そうですね、ランダム要素によって、まあなんか5秒から10秒とかぶれたりするんですが、1回死んでしまうと1分や2分プラスがね、ついてしまう。もう1回死んだが取り返すの絶望的というような相手にやってます。そういう意味でも人間に精神的負荷をかけてくるような難しい相手となっています。はい、続いてのボス、ルーモア・ハニーボトムズも、くしくもこいつも床がランダムでなくなっていきます。今、ハチゴス状に床が規則正しく配置されていると思うんですが、こっからランダムで床が歯抜けが発生していきます。はい、第2フェーズ。スプットいいですね。三角は時期狙いで発生するので、座標をずらして、ですね。ノーダメージで第2フェーズ後半ですね。真ん中のところで胴体と顔両方にダメージが取りますので、まあ、基本的には胴体をこう、床が少ないですね。床の配置によっては顔も殴っていきます。なんか床全然ないですね。ないですね。スプレッドを使ってる関係上、もっとね、至近距離で攻撃したいんですが、今回床少ないですね。あとは最終フェーズの変身モーション中にたくさんダメージを与えておけば、最終フェーズは HP が少ない状態で始まりますので、もう間もなくノックアウトです。第3段階目が近づいてくると追われてくるので、ものすごくヒヤヒヤします。そうですね、もう全ての攻撃がでかいんですよね。最終形態本体もでかいし、飛ばしてくる銃弾弾もでかいし、密度も高くなるので、あれは最後に行きたくないなーって感じでしたが、3段階目には行っちゃいました。でも倒せてよかったです。はい、もう全然ほぼ第3形態ないようなもんでしたね。はい、再びシューティングステージに入ってきます。カール博士のロボット、はい、頭、胸、お腹の3箇所を部位破壊すると心臓が出てきます。頭まず壊します。いいですね、頭壊します。で、胸とお腹はミニボムの爆風を使って効率よく2つにダメージ与えます。残りは機銃でさらっと。いいですね。はい、心臓を攻撃で、手に邪魔されないように、いいですね、ランダムで、ランダムのタイミングで弾飛ばしますので、邪魔かわしつつ、心臓攻撃。で、はい、第2フェーズ。はい、ゲージマックス爆弾を使えば HP 少ないので、すぐに終わります。はい、最終フェーズ。弾幕を飛ばしてきます。前の背景邪魔ですね。はい、電磁壁も飛ばしてきます。電磁壁はこちらの攻撃を塞いでしまうので、弾を塞がれないように、できる限り、効率よくダメージを与えます。はい、ゲージマックス溜まったですね。博士本体にしっかりぶつかって最高火力を稼ぐ。ミサイル EX は壁を貫通するので活用していってですね、壁貫通のミサイル EX も撃っていって、
はい、中田です。最後はあの壁や背景で弾が見えなくなっちゃうので本当にヒヤヒヤします。そうですね、かなりこう弾の配列とちょうどいいくらいに隠してくるんですよね。あれ、なんでそんな長いなんか棒があんねんみたいな手前にめっちゃ弾なんですよね。あれ5回に1回ぐらいはそういうことが起こって意地悪されます。そうですね、この辺もまあじゃあ時間によってその棒が流れてくるタイミング決まってるんですよ。結局その相手の行動がランダムなので毎回状況が変わってしまう、何が起こるかわからない、ああいうデータがあっています。ああ、やっちゃったー。はい、で続いてもですが、舞台女優サリーですね。はい、格闘ゲームのキャラクターのような動きをつきますので、変わらずスプレッド前段アップを願っていきます。はい、これ第2フェーズ。ラウンド出ました。そうですね、このタイミングで落とし玉 EX を打つと軽く高いのですが、ちょっと棒を外しましたね。はい、これ、はい、傘を開いた瞬間に傘とサリーの間に EX を打つと傘とサリー両方にダメージが入って通常の2倍のダメージが入ります。なぜか傘にもダメージが通るんですね。はい、第3フェーズ、まあ、下からスプレッドを当てていって、はい、自らダメージを食らって火力を稼ぐ。はい、残り HP1 ですが、勝てるか。はい、最終フェーズ。はい、EX を3回、打てるか。OK の勝てです。いいですね。EX3 回で最終形態のノックアウトです。HP2 の状態でビッグウェーブを受けるか、めちゃくちゃ今悩みました。ですね。あそこはもう、結構そのダメージ1個犠牲にすることによって、タイム短縮大きいところなんですが、やっぱ怖いもんは怖いんでね。HP2 は非常に悩ましいところ。に当たりながら攻撃してるときに2回ダメージ受けて死ぬこともあるのでヒヤヒヤしますですね。無敵時間が切れるタイミングを見誤ると食らってしまいます。はい、続いてのボスベグナー5丁ですね。はい、前後にランダムで動いてランダムに弾を飛ばしてきますので、ここはスプレッド前段当てよりは落とし弾で的確に火力を取っていきます。いやー、そうですね、この前後の幅がランダムで、はい、第2フェーズ真ん中でじっとしているのでスプリット前段当てをしていきます。で、危ない。はい、炎はジャンププラス EX で浮遊してかわします。危ない、いいですね、ダメージを打ち漏らすことなくこう引いてきました。はい、最終フェーズ、猫の顔にダメージを与えてきます。接触判定ありませんのでめり込んでも大丈夫。はい、ジャンププラス EX で攻撃をかわしつつ火力を取っていく。はい、の方です。いいですね。最初で引かれてちょっとびっくりしてしまいました。もうその後は全然 HP2 がまま最後までいきましたね。うん、タイムも早いです。いつもだと結構食らうことなく倒せるので、ここで死ぬとめちゃくちゃショックを受けます。まあ、ベグナーは割と少ない方ですかね、被弾。順当に行けば。あくまで順当に行けばの話ですが。順当に行けば。順当に行かないのが RTA。はい、何が起こるかわからない19回死にかける RTA となっています。この中でもひどいのがここ。はい、潮入り船長、RTA 上非常に死にやすい、ダメージを食らいやすいボスとなっています。はい、こんな感じでピンクと黄色の弾をランダムのタイミングで飛ばしてきます。 RTA 上お金も時間もありませんので高火力ハイリスクな武器を買っているんですが、その武器と非常に相性が悪いんですね。これ無理ですね。そう、こういうね、船長本人しかダメージが取らないんですが、はい、スプレッドをぴょんぴょんしながら当てるという非常に苦し紛れの火力を取っていきます。はい、サメ。これは、サメは結構ダメージを取りやすい時間が発生しますね。これでいくかな？いきましたね。最終フェーズ。はい、船本体にダメージ当てます。ジャンププラス EX で弾をかわしつつ。はい、早いですね。の方です。この後船が大きなビームを吐く動作に入る前に倒せましたね。これ、おじさんが、竜を撃ってくるタイミングもランダムなので、即撃ちとかされると普通にいきなりダメージを受けたりします。そうですね。予備動作が
3種類くらいありますかね。そのうち 1つがノーモーションで打ってきますね。いや、ヒヤヒヤしました。このまま残りわずか、残り4ボスですね。残り4ボス、このままちょっと心臓を保ったまま頑張ってほしいところ。はい、カラマリア戦シューティングステージ、ここが最後のシューティングステージですね。顔にダメージが通りますので顔に攻撃をしていきます。はい、次の攻撃は C ホース、下から水圧で上に押し上げていきます。で、水圧に邪魔されないようにしながらですね、パリ取って、はい、ゲージマックス爆弾、耳にゲージマックス爆弾を使う直前にミニボムに切り替えておくことによって火力効率を上げています。で、第2フェーズ、はい、電気を食らってメドゥーサに変身。いやー、ダメージ食らってしまったが大丈夫。はい、ランダムで弾飛んでくるんでかわしつつ、いやー、これからね、石化ビームされてしまう。はい、勇気の拙者、拙者していれば石化ビームは当たりませんが、流れてくる棘の壁には当たってしまいます。後頭部と画面端のわずかな隙間から棘の壁の位置を把握してかわしながら勇気の拙者で、あぶれーの壁です。素晴らしい。これ最後で死んじゃうと1分超ぐらい取られちゃうので、めっちゃくちゃヒヤヒヤしました。はい、よく今耐えました。今の粘りは素晴らしい。もう石化ビームね、かわす方法がダメージ食らうか、ゲージマックス爆弾の無敵時間でやり過ごすか、食らうしかないですからね。ですねー。いやー、あれは悔しいですね。まあ、勝ったのです。あれ、これワイルドさん、最後のボス幽霊者ですね。このボスもかなり RTA で使う武器編成と相性が悪いボスとなっておりますので、お、危ない、よくやった。この足場左右のやつをパリーすると左右に浮くんですが、上からカボチャがピンクのレンガを飛ばして勝手に足場を動かそうとしてきます。そちらを阻止しながら足場を動かす権利を他人に逃がせるな。はい、顔に EX を打って、一回引っ込んでしまったが、3回目でいいですね。惜しかった。一回引っ込むとね、4秒くらい潜ってしまうので、ロスに出てしまいます。はい、真ん中に戻して、はい、左右から顔出てくるので、あと EX 不発、はい、EX じゃないわ。スプレッド当てていって、いいですね。右倒しまして、はい、この2匹 HP 別々で持ってますので、いいですね、それぞれで倒してきます。はい、最終フェーズ、はい、戦闘車両が足を長くして待っています。はい、尻尾パリして心臓をオープンからの EX とスプレッドで、おっ、素晴らしい、スワノックアウトです。いや、嬉しいですね、ワンサイクル。いいですね、尻尾一回パリーするだけでノックアウトできました。あの後ね、すぐに心臓閉じてしまうんですが、その前にノックアウトできましたね。1分半切ってる。いいですね。これで残りは2ボスですね。はい、最終面に入っていきます。ボスなんですが、なんとなんと、はい、キングダイソンのステージに入っていきます。はい、これキングダイソンのステージ、特殊なステージとなっておりまして、スゴロクの止まったマスに応じて中ボスと戦っていくボスラッシュのステージとなっています。はい、最初のボスはハマキですね。はい、定位置にいればこの弾は当たりません。この定位置なかなか位置調整シビアですので、今回成功してもらったのがいいですね。はい、ダメージを1犠牲にすることによって背中側に回り込む。いや、これちょっとランス割りですね。はい、右側でノックアウトです。ランスよかったら左側の状態で倒せるんですが、今回ちょっと行ってしまいましたね。判断が早い。
5番にハートがあるので嬉しいです。そうですね、はい、マスの上にハートマーク、はい、ヘルスアップということで HP が1回復しました。こちらもランダムで生成されます。はい、5のボス、ウサギですね。ウサダ2世というボス。はい、ドクロマーク、8方向どれかにかわしてねというギミックなんですが、時計の1時方向にかわせば大丈夫ですが、ですね、ドクロが止まるタイミング、完全にランダムですので、こちら反射神経を使ってかわしていきます。ですね、の方です。音とか関係なく、こっちに向かってきます。ドクロ。そうなんですよね。ウサギのモーションとか音とか一切無視してランダムで止まってくるんで、めんどくさいですよね。で、サイコロ1から3の目がありますので、一番大きい数字3を出して、最速でゴールを目指します。はい、次のボス7、ピルエッタ。カジノのルーレットがモチーフのボスですね。あ、ルーレットの弾を飛ばしてきます。はい、スキーマウスに向いてる。で、パリーすると、チップが床にあります。おーとか出てしまった。というか、HP1 の状態、はい、上に打ちながら、いいですね。危ねえ、そっちか。はい、中田です。ここのスゴロク、ダイス戦、死ぬと2分ほど失います。あ、言わん方がよかった、それ絶対。やめてー前も言わんやった。はい、このキングダイスね、全体2分、最初、死んだら最初からやり直しです。はい、最後、キングダイス、顔本体との戦闘になります。はい、顔にダメージ与えて、はい、ピンクのパリを乗り継いでいく、顔にダメージ与えていく。おっしゃ、オッケー、怖え心臓なくなりました。なくなりました。いや、よう来ました。今の状況、よう粘りました。2分13秒、タイムも上々です。行っちゃった後に、やべって思いました。よかった。本当に、割れませんからね、これ。このタイプのフラグ回収、割れませんからね、もう。ですね。ヒヤヒヤしました。はい。はい、これでラスボスデビューとなります。このデビューを倒して、ノックアウトの文字が画面に表示された瞬間に、タイマーストップです。このデビグ、RTA 上でも非常に強いラスボスとなっています。腕がランダム、食らってしまいましたね。顔にダメージを与えてきます。はい、水晶、はい、ピンク、そっちか、いいですね。ランダムなんですが、パリしていきますから。で、EX を打って、ですね。下を小さなデビルが歩いていくので、そっち側もかわしつつ、攻撃していきます。はい、水君攻撃。はい、下に潜り込んで、いいですね。地面に EX を打つと2倍のダメージが入ります。このステージなんか床の構造が変なんですよね。はい、第2フェーズ。はい、ゴーに入って。はい、ポーズを挟んで EX を打つと行動不能の時間を2秒ほど短縮できます。はい、コウモリ、これですね。右側にかわして、はい、でっかい爆発。あのコウモリはパリーしないと、でっかい爆発が起こってしまいます。画面半分以上覆う爆発ですね。はい、黒目に判定がありますので、黒目を攻撃。いやー、むずいね。ランダムで骸骨飛ばしてくる。コウモリ、あー、無理か。それは無理だわ。しゃがみ、話が今正解でしたが、この辺もね、完全にランダムとなっています。最初のここで食らったのが結構しんどかったですね。ですね。第3形態も本当にランダム要素のオンパレードなんで、まだ相当判断難しい状況でしたね。ああ、危ない、怖い。チーさんがデビューだったし、まあ、どこでしたが、しっかりスペードで、背負っていきました。あ、ひめた、まあ、直願いでこちらに飛んでいきます。危ないよ、言ったね、今。おお、怖かった。はい、第2フェーズ。もうこのゲームの HP3 なんて10秒あればなくなりますので、全くもってこの状況 HP3 だから余裕っしょっていうのは本当に問わないゲームですね。いろんな配信者がカップヘッドを遊んで HP3 余裕っしょつって死んできました。斧はぐるぐるさん相手ですね。はい、第3フェーズ。はい、クロムにダメージを与えていきます。
はい、ランダムで床も、そう、床が上下してるのが結構めんどくさいですね、これ。はい、OK、最終フェーズ。間もなくタイマーストップです。はい、コインもかわして、はい、タイマーストップでーす。ありがとうございまーす。お疲れ様でしたー。タイムの方が38分28秒ですかね。ですねー。自己ベストで言うと35分2なので、ま、3回死んでプラス3分26秒みたいな感じですね。そうですね、リアルタイム計算だとそうなりますね。普段はそのロード時間を除いた時間で計算しているんですが、今回リアルタイム計算ですので、プラス3分半くらいですかね。はい、完走した感想の方お願いします。いや、やっぱり複数回箇所で死んじゃったなっていうのが悔しかったけれども、いくつか練習したところはちゃんとできたので、そこはすごい嬉しかったです。はい、もう結構難易度ね、いただいてありがとうございます。いやー、これこそ、ありがとうございます。もう難易度高い場面で結構強めの乱数をね引いてしまっている状況多かったので、それでまあ3回くらいもう死んだ回数ね済んだのであれば上々かなと思います。お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。ということで、この後対談に移りますので少々お待ちください。皆様ありがとう。浦松さん、ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様でした。はい、というわけでですね、RTMV ストリーマーズでは、次のゲームセットアップの時間を使いまして、奏者さんとお話しする対談の時間を設けております。というわけで、さきとさん、よろしくお願いいたします。さきとさん、よろしくお願いします。あれ、聞こえてるかな。はい、聞こえてます。あ、よかったです。はい、というわけで、まあ、簡単に感想をいただけたらと思いますが、どうでしたか。心臓が壊れそうですね。いや、本当にこのゲーム、20回死の淵を走るゲームなので、そうですよね。人気に収まって本当に良かったです。いや、ありがとうございます。こんな高難度ゲームを披露していただきまして。これは全員にやってもらっているのですが、自己紹介 と、自分のチャンネルの、まあ、説明等ありましたらお願いしてもいいですか。はい、アクションゲームが大好きな狼のお姉ちゃんのサキトと言います。普段からどちらかというと高難易度の 2D アクションとかが大好きで、そういうのとか、RTA とかパズルのゲームとか、そういうものを配信しています。こんな感じで大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。バッチリです。完璧。というわけで、高難度ゲーム好きなんですか。すごいな。はい、だいぶ好き。まずカップヘッドを走ってる時点でおかしいって言われるんですけど。そう、うちはまあこのゲームむずすぎてやらなかったんですけど。他になんかこのゲーム面白かったよみたいなゲームあります？あ、そうですね、めちゃくちゃ知名度少ないし、はい、アクションじゃないじゃんって言われたら怒られちゃうんですけど、うん、ショベルナイトポケットダンジョンっていうアクションパズルゲームがありまして、クリプトオブネクロダンサーみたいな、はい、一歩歩くと次のパズルが進んでくるよ、または時間が過ぎると進んでくるよっていうようなものがありまして、ショベルナイトってアクションゲームご存知ですか。はい、わかります。あ、それのキャラクターが出てくるゲームなんですよ。曲ももちろんそれらを買っててすごいいいんですけど、はい、日本人全然やらない。そもそもなんかショベルナイトの知名度自体がみたいな話もありますから。でそのゲームも自分で好きで遊んでて、なんかタイマーをに表示しながら遊べるんですけども、うん、なんか何分ぐらいでみんなクリアしてんのかなーって探しても日本の人全然走ってなくて、でもどこま
の見てみようって思ったら世界2位でした、その時。そんなに日本ではですか。今のところプロペラナイトとかショペルナイトとかいろんなキャラクター使って性能違うんですけども、プロペラナイトのワールドレコードを持ってます、はい、っていうか2人しか走ってないです。なるほどな、高難度ゲームこんなにいけるのすごいな、はい、では高難度ゲームで全然違う話しちゃった。そう、全然いいですよ。いやでもすごいですね、ゲームの才能がある人羨ましいな。まだまだ半ばで続けできないんで。ありがとうございます。で、あと一個ね、お聞きしたいことがあって、はい。なんかさきとさん、ちょっと楽しそうなイベントを計画していらっしゃるじゃないですか。はい。いいんですかその話、うん。なんだか楽しそうな話イベントをね。って今回私よそ行き、よそ行きのおしゃべりをしてたんですけど。よそ行きなんですか。そうですか。はい。配信中に敵が意地悪な行動したときに、過去自主規制とか過去自主規制とか、ちょっと暴言を吐いてしまうことがあったりまして。はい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 、はい、暴言をよく吐いちゃう人のための RTA イベントと、暴言吐いたたびに EST が取っていくよみたいなのできたら楽しいなって思ってちょっと企画しているところです。楽しそうなイベントですね。私はちょっとね、暴言とか全く吐いたことないんで、ちょっと縁がないかもしれないんですけど。あれあれあれ参加のあれ行ったの。あ、参加申請したか。あ、そうか、参加申請。いや、申請するときも私はね、一回も暴言とか吐いたことない青春派な配信をしていますっていうアピールをしたんですけど。だからね、青春派ですもんね。大丈夫ですよ。RTA奏者がね、そんな怖いこと言うわけないですからね。ないですからね。なんで、オープンシップに乗っ取った精神を持っている。そんなね、なんかこのイベントおもろそうすぎるなと思って。まだ企画段階なので、うん、ぜひぜひちょっとご意見、うん、ご要望等いただいて、なんかできたらなって思ってます。うん、ぜひ。いや、マジでもうすぐにでも開催してほしいですね。わお。だって面白そうすぎる。なんか形式はあれなんですけど、レイド形式なんですかね、予定は。そうですね、レイド形式で考えてます、うん、で裏でなんかディスコードつないでおいて、うん、はいはい、ダメはいダメで減らしていくっていう。そう、レイド形式だとモデレーターが勝手にレイドできるじゃないですか。それめっちゃおもろいなと思って。相性めっちゃいいじゃんと思って。そうですよね。そうです、レイドタイプだったら、その画面をこうしてくださいみたいなのもやらないで大丈夫だし、うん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 、各自の判断に任せられるし、うん、いいかなって思ってま す、ね。いや、いいなぁ。マジで楽しみにしています。頑張って、やりますので。他の方も気になったら教えてください。はい、確かに、他線もね。あ、この人、ね、この人めっちゃ暴言吐くよとか。いや、まさかね、そんな暴言を吐く人なんてね、多くはないと思うんですけど。いいよな。多少はね、いるかもしれないんですけどね。そんなたくさんいるわけがないんで、あんまり、ね、集まらなかったらね、寂しいですからね。ですね。なのでみんなギュッと盛り合わせ、ギュッと。いいですね。ぜひやってみたいと思ってます。興味のある方教えてください。多戦の際はどこに言えばいいんですか。多戦の際は私にこの人やばいよって、うん、やばいよって。いいですね、まあ、名誉ある多戦ですからね。そうですよ、名誉ある多戦ですよ。イベントに向いてるよっていう、このイベント出れそうだからどうっていう多戦ですからね。ね、何も不名誉なことではない。ほんまかな。はい、ありがとうございます。
そう、そんな楽しいイベントね。そう、その話をぜひしたかったんですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。あとはそうですね、あの今月の頭に結構その可愛らしいアバターを用意していらしたなというのを体験いたしました。今って出しても大丈夫ですか？あ、ぜひお願いします。じゃあちょっとそことそれと聞いて、ね、ぜひぜひぜひ、はい、うん、皆様少々お待ちください。はい、そう、そうなんですよ。なんかあの今の可愛らしいアバターとは別でご用意されていらっしゃったので、うん、ちょっと私狼のお姉ちゃんをしてるんですけれども、これ今ね可愛い女の子の顔、うん、可愛い、うん、可愛い、うん、可愛いですね。うん、可愛い、私が可愛い、よし。少々お待ちください。他にもちょっと用意しまして、これで、アバターの少々お待ちください。変え方が反応しないと、あ、反応した、見られるでしょ。お、で、でかいすいません、ちょっとでかすぎて、すいません。めちゃくちゃ見切れていますが、あ、はい。ということで、狼の姿があります。今ね、画面にね、あの髪しか映ってないです。これ、もうちょっと左に寄れます？あ、はい、来た。ありがとうございます。あ、かわいい。出てきたかな？出てきました。ありがとうございます。めっちゃ可愛い。ありがとうございます。可愛いってくださって。これお目掛けした時はめっちゃ気になってたんです。うわ、可愛いって思ってめっちゃ気になってたんですよ。ありがとうございます。こだわりポイント聞いてもいいですか？ちなみにこだわりポイントはですね、耳の、あー、ごめんなさい、ちょっと、うん、見た目が待ってた。耳のピアスが、はいはいはい、なのと、これベロってるんですよ。え、お、すごっ、ほんとだ。え、めっちゃいいじゃないですか。いいなーって。いいな、尻尾も後ろで揺れてるの可愛いですね。いいなー。ですよね。揺れてるので。めっちゃいい。すごいな。狼の名にたがわず。こちらも出せると思ってなかったのですごい嬉しいです。いや、もうぜひ見たかったんでありがとうございます。ありがとうございます。いいな。富士ご自分で作ってらっしゃるんですか？アバター、こちらは購入しました。うん、なるほどなるほど、いいですね。ちょっと色変えでちょっと自分のアバターに寄せて、うん、色変え OK のやつだね。最近そういうの結構、ね、ありますからね。ありますね。もうお手軽に入手できるようになっていますからね。そうですね。私も一番最初もっと他のアバターだったんですけども、え、うん、これでこんなに可愛いのできるんだ。嬉、うん、しちゃいました。皆さんも簡単にアバターが用意できる。自分で作るのとかも今ありますもんね。ありますね。めっちゃ簡単に作れるようになりましたからね、本当に。V なんとかロイトみたいなやつで尻尾を作れるようになったって言われてちょっと触ってみたいな。いいですよ、めちゃくちゃ楽しいですよ、沼ですが。いいですよね、沼ですね。時間がいくらあっても足りないってみんな言いますね。もうこれのお話とかもできて今すごい嬉しいです。ありがとうございます。いやいや、こちらこそ、そう、アバターの話できてよかった。ありがとうございます。あとはそうだな、まあ、普段の配信の様子とかもお聞きできたら嬉しいのですが、はい、普段はですね、はい、様子チャット欄の方、私の方、あ、まあどちらでもお話ししたいところで、みんな楽しくキャッキャキャッキャしてるので、よかったら本当に
ポイポイ石を投げに来てください。石を石でいいんですか？柔らかい方がいいか、ふにゃっと思うんですよ。マシュマロとかでいいですか？マシュマロ、うちだとマシュマロを投げれるようになっているので。あ、ちょうどいいですね。マシュマロのスタンプも用意されてます。あ、いいですね。じゃあマシュマロ投げに行っていただきます。はい、ぜひぜひ。いやじゃあスタンプ結構そう今日ねたくさん使ってくれてますね皆さん。今日みんな使ってくれて本当に嬉しい、うん、ありがとうございます。あ、ちょうどマシュマロも飛んできましたね。マシュマロありがとうございます。だいたい自分で書いてるので、よくわからないやつとかもあるんですけども、よくわからないやつ、ぴょんぴょんしてるやつですね。これか。体型を強化するとあのガビガビになっちゃうから、もう白ペンで、そうですね、あの動くスタンプはそうなんですよ。投下めっちゃめんどくさいんですよ。ガビガビになっちゃいますからね。あの1枚ずつ作って自負で作るのがおすすめです。それを3種類分で縮小するとガビガビになっちゃう。だから最初からね、うちはもうなんかそのサイズで作って、うんうん、あの3種類分サイズを作ってやりました、ね、うわ、めっちゃめんどくさかったです。めちゃくちゃめんどくさい。白背景のね味があるんでいいと思いますよ。ありがとうございます。ではですね、最後にですね、宣伝したいことを好きなだけお願いします、はい、やっと。じゃあ、いつもね19時過ぎぐらいからだいたい毎日配信してるので、ぜひぜひ遊びに来てください。あのアクションゲームやったり、あの白地図に件名書いていくやつやったり。口図テストですか？何点取れます、はい、ちなみに一番最初にやったときは34点でした。あ、うちより高いんで大丈夫です。やった。ちなみに日本は東西に分断されました。あの私白地図です。今やったら多分半分ぐらいなんで大丈夫です。おー、半分。あとみんなでガーティックフォンやるときもあるけど、なんかイベントのときだけとかかな。こんな感じでやってるので、もしよかったら、よくなくても、遊びに来てください。あの気軽に姉たん、姉たんって呼んでいいので、ぜひぜひ遊びに来てください。で、私からはこれで、浦松さんは何かありますか？あ、よろしいですか？はい、どうぞお願いします。ありがとうございます。すみません、私ね、ちょっと V ストリーマーなんですが、解説の浦松も普段、Twitch の方でカップヘッドなどの RTA 配信しておりまして、最近記録狙いっていう、マリオワンダーですね、去年発売したマリオワンダーの RTA で、5月のジョーズプレイヤーズオンライン春雨2024の方に出させていただくことになりましたので、そちらもよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ではお二方ありがとうございました、宣伝までしていただきましてありがとうございました、では次のゲームが、もう間もなく始まると思いますので、そのまま少々お待ちください。では改めまして、さきとさん、解説の浦松さん、ありがとうございました。ありがとうございました。